コログリフの紋章コログリフは、ロシア西部、コストロマ州の中央にある都市。ボルガ川の左支流で、ボログダ州からコストロマ州にかけて流れる、ウンジャ川の左岸に立つ。州都コストロマからは北東へ約3 4 0トル。マントゥロブからは北へ8 0トル。人口は3700人。コログリフ近郊のウンジャ川17世紀諸島。 うんじゃ川沿いのコログリフの名が初めて文献記録に登場している。民間語源では、コログリフとは、縦紙が多く生えた種馬のことを指すと言われ、町の紋章にも種馬の首から上が描かれているが、実際の語源については不明である。当時のコログリフの町は、要塞としての重要性を失い18世紀前半に放棄され、住民は、 文者側の40キロメートル下流にあった基地の村に移った。旧コログリフのあった場所にはアルハンゲリスコへ村がある。1778年には吉野はこの周辺を管轄する軍の中心となり死の地位を与えられたが、かつてのコログリフの町を記念するため、基地のはコログリフと改名された。ありがとうございます。